自分でできる、願いが叶えられるお経での祈願。やる気があれば本当に簡単にできます。こんにちは。今回はお経で叶える願いの成就です。お経は難しいものではなくて、慣れ親しめればとても簡単です。お経を拝むことはとても心が落ち着きますから、してみてください。特に準備するものはなく、自分の精神を落ち着かせるだけです。そこから読んでみます。一回できた、ではもう一回できた、こんな感じです。最初ですから。あと、本気で何か祈願したいと思う方は、それを500回、1000回、1万回、こんな感じで約1週間から10日で区切ってやります。終わればかなり気持ちがすっきりしますから、何か願いを叶えたいならやってみてください。例えば、恋愛のことであれば、相手の方をイメージしてやってみてください。やはり行のようなものですから、かなりの成果はあります。結婚が無理かなと思っていたら、意中の人からプロポーズなんてこともありますから。今はこういう不況の時代、また感染の時代です。飲食店など大変ですよね。そんな方にも、お客様がこんな状況だから大変ですが、たくさん来てくださいねと祈ります。毎日少しずつでもいいですから試してみてください。途中やめは良くないです。何も叶いませんから。まずは1週間とか日にちを決めて、何回かとかも決めてやってみてください。これは私が友達にもしたストーリー22で書いてあります。満願祈願ですが、皆さんは無理しないようにやってみてください。焦らないように。最初から無理するとやはり途中やめになると思いますから。では今からこのお経を読んでみますね。拝むのじゃなくて読んでみますね。皆さんは心を込めて拝んでください。では始めますね。ナム白蛇行ウガヤジャヤギャラベシンダマニヒンデンウンソワカ。とこのように拝んでいただいたらいいと思うんですね。で、このお経は三日成就経、上のちょっと省かせていただいて、三日成就経というお経です。三日で願いが叶えられると言われている、もう古くから昔からあるお経なんですね。止める人が貧しい人のために何かできないか、そういうことで頑張ってやってみたこのお経が始まりらしいです。なので、その経済的に困っている方とか、そういう時にも仕事のものにもとてもよく効果が出ます。私もやはり30年以上事業を経営しているわけなんで、やはり困る時もあるわけなんですね。いろいろなことで、その時はこのことをやります。私は10日で満願祈願っていうのをやります。当然もうこれはすごい早口になって間違ったり、回数間違ったり、最初はそんな感じでした。でマッチ棒とかおでんの串を使ってこう間違わないようにやってた、ちょっとだけの昔があるんですね。なので私はこのお経全編、お経本読まなくてももう何かこれが不思議と口に出てきた15年前があるんですね。当時私は、霊能者の先生からいろんなお経を教えていただいておりました。
ですがこのお経だけはとても馴染み深く、まあ、私にとりですね3日で覚えれたというより自然に口から出てきたというこのお経、今日は公開させていただきました。私だけじゃなくて皆さんも一生懸命お経を拝んでる時にいろんなことを考えないように、あの人今どうしてんのかな、今日の夜のお食事はどうしようかなとか、そういうことじゃなくって、一心にちょっとだけですから、最初は10回からでもいいです、5回からでもいいです。だからそういう感じで無理しないように、たくさん最初から拝むともう息切れして、やっぱりもうしんどい、やめとこうかなって 2,3 日でやめてしまう、三日坊主になってしまいますので、これは大切なお経なんですね。3日で願いが叶えられる、それは、個人差があります。3日で叶えられる時もあるし、あの時願ったことが叶えられたとかいろいろあります。今は未曾有の不景気です。何か皆さんも頼りたいものがあると思うんですね。何か困ったじゃなくって、何か頼りたいものきっと探してると思うんですね。なのでこれはその月の満ち欠けの時のその新月の祈りとかそういうことじゃなくって、やっぱり毎日拝める、やれるお経の行というのはとても素晴らしいわけなんですね。なので若い人からお年寄りの方までこれぐらいだったら拝めると思うのでね、ぜひ実行してみてはいかがでしょうか。最後に、この方法がやはり何回してもわからないとか、いろいろお経も読み方がわからないとか、読み方は普通に読んでもらってもいいんですが、わからないとかいう方いらっしゃると思うんですね。なので、コメント欄とかにもわからないからどうしたらとかっていうふうに書いてもらってもいいですし、あとやっとホームページができました、そこのブログのところでも書いてもらってもいいですから、わからなくそういうままに、やっていると変なようになっていきますので、きちっと覚えてほしいと思うんですね。なので何回したらどうかとか、まあ、いろいろな質問あると思うんですね。でコメント欄に書くの恥ずかしかったりとか、みんな大勢の人を見ているから恥ずかしかったりとかする方は、そのホームページのブログ欄のところにでもお願いします。誠意持ってあなたがこの祈願をできるように導いていきたいと思います。ではまた次回に。最後まで視聴していただき誠にありがとうございました。チャンネル登録の方よろしくお願いします。